愛機があんなになって残念だな。ああ、この俺がヘマをやるとはな。刺客の材質が悪くて折れたんだ。お前のせいじゃないよ。お前は日本人か。ああ、技術交換できた。光学機械の設計者だ。名は大山敏郎。俺はファントム F ハーロック2世。ハーロック？じゃあお前この本を書いたハーロックな。ん？親父の書いた本だ。そうか。我が青春のアルカディア。この気持ちは男にしかわからん。まあな。しかし何だって鉄十字の飛行機に乗ってる？家賃を払ってるようなもんだ。ところで敏郎、君は侍の？親父は百姓だ。新しい機体に最後の燃料が入りました。もう予備機はありません。ことをする国だから長持ちしないんだ。お前はそれに用があったのか。そうさ、新しい照準機の開発が俺の仕事だ。大事に運んでたんだが、お前の乱暴な着陸の時に壊してしまったよ。そりゃすまなかった。こんな戦いを始めやがって。お互い虚しい気がするな。どうせやるんだったらもっと先の見通しの明るい仕事がやりたかったよな。月へ行くとか。いつかあそこを飛ぶ時もあるさ。俺はそう信じてる。敏郎、どうした？早く行け。もう俺の行く場所はどこにもない。デスバーデンに行け。スイスへ逃げられる。デスバーデンの向こうには強力な連合軍の戦車隊が来ている。どこにも行けないよ。俺もせめてスイスに行ってこの研究を続けたかったかな。狭いが我慢するんだ。俺の家は狭かったからな。そこには防弾板がない。やられても俺を恨むなよ。ああ、いいよ。気をつけろ、メリーいるぞ。外がよく見えるようになった。横から来るぞ、横から。右だ。よし、分かった。俺の目、このレビ C12D の中に捕らえられて、逃げられた奴は一機もいない。おかしい。敏郎、昇降舵のワイヤーが切れかけていないか。なんともないよ。そうか。経験したことのない妙な手応えだ。よし、全機集合だ。俺一人受かったのか。レビ C12D、 俺の目よ、何か言ってくれ。もう俺たちだけだぞ。そうか、お前は何も言いたくないか。スイスか。あと10分。
トチロ、日本へ帰りたいか。当たり前だ。ハーロック、お前もか。そうだ。俺の帰るべきところはアルカディア。古代ギリシャの楽園に例えられる森と湖のふるさと、ハイルゲンシュタット。俺の青春が永遠に緑の脳をかけているところ。ゲルバニアの海賊騎士ハーロック一族のふるさと。旅路の終わりに俺の一族は皆ふるさとを思う。アルカディアの海賊騎士の魂の呼び声を聞く。トチロ、スイスが近いぞ。500m。そしろ、川の向こう岸は中立国スイスだ。飛び降りて走れ。どうした、とちろ、グズグズするな。何をしてるんだ。お前が消えたワイヤーをその体で、それで手応えが軽くなったんだろう。すまん、土地を気がつかなかった。死んだわけじゃない。手がちぎれかけただけだ。待ってろ、土地郎。誰か来るぞ。ドイツ領内に入ってきたフランスのレジスタンスだ。失敗するな、俺が絶対に逃がしてやる。どちらを、これを持って帰れ。これは俺のレビシー・ジュニティだ。お前にやる。しかし、これはお前の。信じられる本当の男になら、本当の友達になら、目でも心臓でもくれてやる。ハルク。さあ。じゃあな。お前はどうするんだ。俺は安全地帯に逃げ込むわけにはいかない。海賊はやったことに責任を持つのが生き方だ。トチロ、夢を見捨てるなよ。どこまでも生きるんだ。ハルク、くだらない戦争の終わりにお前に巡り会えてよかった。違う時代に出会いたかった。ハルク、死ぬなよ。死ぬんじゃないぞ、ハルク。俺の子孫の血の続く限り、お前との友情は忘れない、忘れないからな。